どうなるかな。暑い。ゴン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 当たりあるな。ちょっと軽いやつがいいのかな。なんだこれ。小魚が叩いてるのかな。鳥が鳴いてる。はい、大きい魚を持ってきて。お、釣れた。おお、広沢さんが釣れました。やったやった。広沢が釣れてました。ナイスファイト。いいね。結構大きいぞ。40センチくらいある？ 35 から40ぐらいだね。35ぐらいか。オッケー。飲まれてる。お、いい魚だ。よし、引き続きカニでいきますよ。残り少ないカニさんが食べられました。ラスト1匹のカニさん、最後に1匹釣れてほしい。お願いします。この前のネズミ助けたからよろしくしますね。はい、この下に入れていきます。あれ、浅いのかな、もうちょっと深いの。
何でもいいから釣れてくれ。おお、なんかついてたぞ。